ヨーヨーの検定に挑戦です。南区東又兵衛町の南児童館でヨーヨーの検定が開かれました。ヨーヨーは最近小学校高学年や中学生を中心に流行っていて、児童館に訪れる子どもたちも熱中しています。検定は児童館のスタッフが独自に作ったもので、基本的な技から高度なものまで32の技を順に受けていきます。練習をした後、検定をするスタッフの前で実演します。5回の実技で2回成功したら合格。しかしなかなか難しいようです。成功したり失敗したりするたびに周りからも歓声が上がります。中には10種類以上の技に合格した強者もいて、見事な技を次々と披露していました。この検定は毎月第2第4木曜日に南児童館で開かれます。ヨーヨーの検定に挑戦です。南区東又兵衛町の南児童館でヨーヨーの検定が開かれました。ヨーヨーは最近小学校高学年や中学生を中心に流行っていて、児童館に訪れる子どもたちも熱中しています。検定は児童館のスタッフが独自に作ったもので、基本的な技から高度なものまで32の技を順に受けていきます。練習をした後、検定をするスタッフの前で実演します。5回の実技で2回成功したら合格。しかしなかなか難しいようです。成功したり失敗したりするたびに周りからも歓声が上がります。中には10種類以上の技に合格した強者もいて、見事な技を次々と披露していました。この検定は毎月第2第4木曜日に南児童館で開かれます。